はい、今日は全然切れなかったチェーンソーの目立てをやっていきたいと思います。よし。見立てに当たって何点かアマゾンさんにお世話になりました。これが角度っていうんで30度。これです。アングルプレート。これはどうですか？廃校機かな。それからテクス用、テーブル出てるこっちか。あ、どうやね。タイプの出てる。そんな高くないね。出てない。低いじゃん。そしてホームセンターでも出てる左足。そして4ミリ。それで最大のお買い物はオレンジ装チェーン。どの角度でいいのかわかんないけど、これを見本見て買いました。日本製のちょっと喧嘩版もあったんだけど、マジで貸し的だけでもオレンジさん。はい、それではやってみたいと思います。よし。いろんな方がいろんな形で YouTube やら動画で出てたんですけども、やっぱ結果あれやね、人それぞれなんだよね。慣れてくると慣れるまでにどの道を選択するかっていうか、こんなの使ったりプレートについてるヤスリ使ってみたりして、あと慣れてくると自分スタイルですね。まずはローラーミトをかけてと。こんなのいいかな、角度。よいしょ。この部分ね、この斜めに入ってくるところを合わせて30度。これはもうちょっと動くかな。こんなこと前回1回やると1回研いでるからね。
方がいろんなことをおっしゃってます。2回、二巡っていうのかな、1回目で荒飛びして2回目で、こう整形すればいい感じなのっていうのがそんな感じかな。今一巡しました。1回目6回吸って2回目3回吸ってます。1回目終わり。で、反対側で。これはプラス1つ目に。難しいな。どっちがいいのかな。で
とちっちゃいのか。きれいに。よいしょ。よし。13番。はいはい。はいはい。よし。はい、いらっしゃい。どうした？高いの。ちょっとゴロゴロしててくれ。はいはい。ちょっとゴロゴロしててくれます。新品の切れ味を試してみたいと思います。よし。走行チェーンいじるときは手袋しないとね。おお、大
リバリ切れそう。なんとなく。そうだね。映るかな。バリバリ切れそう。なんとなく。こうだよね。映るかな。うわ、すんごいがっつり。どう見ても切れるわって感じなんだよな。じゃあ合うのかな。なんかきちんとしたのが分かんなかったから、一応小チェーン見たんだけど、25の84だったっけね。いいんじゃなかろうかという結論にはガチャガチャ見てなったんだけど、自信ないんだよね。大丈夫だね。バッグにオイルがついて滑る。よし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 、これで切れますね。OK。切れの方がね。あと、キャブの調整、まあ、次回かな。どうしてもなんか、うまくいかないのか、こんなもんで妥協していいものなのか。一応タコメーター Amazon で注文してみましたんで、回転数と当たりながらもう一度キャブ調整してみたいと思います。ではこの辺で。
もうちょっと後で切って掃除